安田さん、私ね、毎日の会話の中で一人でカメラに向かって喋ってることが圧倒的に多いと思います。ということはね、コミュニケーションはしてるんだけども形が変わってきたのかなというところなんですよね。で、同じ時間でやらないといけないこと、要するにリアルタイム音声通話とかね、電話ですけども、すごい不自由ですよね。どっちかがどっちかの予定に合わせなきゃいけない、引っ張り込まれるわけですよ。だから私ね、もう電話はやっぱり出ないかなというところですね。まあ、ほとんど出ないですね。そもそも今の時代、電話かけてくる人のセンスが悪いというかね、電話じゃないとできないことってないと思うんですよ。特に何かの契約をした時にカスタマーサポート、むちゃくちゃセンスが悪いんで、もうメールのやり取りでいいわけじゃないですか。なんかね、だから時代に乗り切れてない人がいて、乗り切れてない人に合わせる、そういう人がいて、でそういう人を切り離している、本当にもうすごく時間とか人生とか自分の命、相手の命の時間を大切にする人がいてっていうふうに分かれてきてるのかなと思うんですよね。で、まあ、よくね、私もね、お電話いいですかっていうふうなメールも来るんですけども、どれだけ言ってもこういう人はいるんですよね。電話は非常に迷惑でございますと。だからなるべくなら電話をせずに済ましたいなと思うんですけどね。まあそうも言ってられない時もあるんですけどね。 100% 電話からおさらばできないんですけどね。だからインターネットのおかげで自由になりたい人はどんどん自由になるし、インターネットを活用できない人は不自由に取り残されてるし、まあ様々かなと思います。で、吉田さんが言われるように、マントゥーマンの会話で一番多いのは吉田さんですよ、私はね。それは家族よりも多いんじゃないですか。さすがに家族の方が多いかな。まあでもね、なんかこう頭を使って何かを受け取ったり何かを答えるっていうことで言うと、まあ、吉田さんとのやり取り一番多いんじゃないかなと思いますよね。で、まあその億万長者合宿のこのやり取りを通じて、やっぱりこう熟成さんっていうのは生まれ続けてますしね。これもだから新しい時代の営業しない営業のやり方かなと思うんですよ。5年後に生き残るための10個の条件っていうので、営業しないっていうのが2つ目だったと思うんですけどね。だからね、一生懸命売り込む時代ではないんですよね。だから欲しいなっていうふうに思ってる人は、この人から受け取りたいっていうふうに発信者の中から購入するべき商品を選ぶっていう時代かなと思うんですよ。だから営業はもうちょっと時代遅れということですよね。でもやっぱりこう営業をちゃんと売り込みをですね、マスターしてない人は売り込まないといけないかなと。その次のレベルですからね、なんか自然に求められていくっていうのは、これをやっぱり多くの人が勘違いして、じゃあ営業するなって言ったら、営業とかできないのにおだんまりしちゃって本当に売れないみたいなね、最悪の状況になっちゃうんじゃないかなと思うんですよね。やっぱり誰も彼もがね、プロと同じレベルだって思うなってことかなと思うんですよ。根拠のない自信って言葉もそうですけども、あれは根拠のない自信で成功できるような特別な人が言ってることであって、平凡な人はね、根拠がなくちゃ成功できないんですよ、ね、根拠、どういうふうに集客をしてるかっていう根拠、どういうふうに自分の商品を紹介してるかっていう根拠、どういうふうに実績を積み上げてきたかっていう根拠、全部必要ですよね。だから何にもない空っぽの状態で根拠がない自信だとか言ってね、ただ根拠のない自信では何でもなくて、過信であったりとかね、油断であったりするわけですよね。だからまあ普通の人はやっていかないといけないってことですよね。普通の人はやっていこう。いってらっしゃい。